痛み治療の常識を変えていく爽快感の岩田です。今回は骨が神経に触ると痛くなるの？今回のお話は痛みに悩む患者さんが医療機関などで先生にあなたの痛みの原因は骨が神経に触っているからですと、こういった説明って結構あるんですが、それって本当なのかということについてお話ししていこうと思います。今回ですね、こういった題材に取り上げるぐらいですから答えはもう出てるんですよ。骨が神経に触ると痛くなるの？答えはいいえです。痛くありません。でも世の中ではこういった説明がまかり通ってるんですね。で、患者さんというのはやっぱりその体のことを勉強してきた専門家ではないので、お医者さんとかその治療院の先生とか整体の先生に痛みの原因がね、その骨が当たってるからですと、神経に触れてるからです、だから痛いんですっていうふうに説明を受けると、そうかと思ってしまうと思うんですよね。で、そのように信じている患者さんもすごく多いんですけれども、この説明というのは非常に問題でして、何が問題かというと、体の中のそのメカニズム、いわゆるその生理学という分野があるんですね。体のメカニズムを知る学問として、生理学というのがあるんですけども、この仕組みを一切無視した説明なんですよ。要はありえないことをあたかもありえるようにして説明してしまっているんですね。要はその骨が神経に触れると何が起きるかっていうと、基本的には何も起きないんですね。なぜかと言いますと、神経というのは体の中にあちらこちらにあるわけですが、全て空間上に存在しているわけではありません。要は何かと隣り合わせなんですよ。要するに骨じゃなくても何かには触れているわけです。要はずっと当たり続けている。要は触り続けてる、触れ続けてるわけですよ。でも何も起きないですよね。何も起きない。それが本当の説明であり考え方ということになるんですけれども、なぜかそういった医療機関の説明ではこういう説明がねまかり通ってしまっています。骨が神経に当たってる、触ってる、だから痛いんだと。で、患者さんはそれを信じるわけなんですけども、でこの説明をした後にどういった治療をなされているかっていうところで、これ最悪な方法があるんですけども、これ何かと言いますと、お薬で様子を見るというパターンです。これ非常に矛盾というか、その理にかなっていない治療でもあるんですね。なぜかというと、骨が神経に当たって、触ってるから痛いんだというのが成り立つのであれば、その触れたところを離さなければいけないんですね。要は当たっているところを離さなければいけない。これが本来の治療だと思うんですよ。それが原因だと言っているわけですからね。その状態をそのままにしておいて痛み止めを出す。これってどう思いますか？良くなるわけないじゃないですか。仮にその当たっているのが痛みの原因だったとしたら、それをそのままにしておいて痛み止めを飲んで治るはずがないですよね。でもこういった治療が非常に多くまかり通ってるんですよ。で、ここがいわゆるその診断も、要するに間違いもあれば、診断に間違いもあれば、治療にも一貫性がないってことなんです。だから慢性の痛みに悩む患者さんが後を絶たないっていうことなんですよ。いくらお薬を飲んでもいくら治療を受けても治らないっていうのが、そこに原因があるからです。要するに正しい診断のもとに正しい治療が行われていないからなんですよ。で、こういった考え方というのは一般の方の中にもですね、広く浸透しています。私のところに来られる患者さんからも、自分の痛みの原因はまさにね、骨が神経にね当たってるからね、触れてるから痛いんだと、このように信じている方が結構多いんですね。これは生理学を無視した考え方ですので、そういったことはないということです。正しくは痛みというのはその電気信号なんですね。電気信号、要はその神経の先端には痛覚受容器というそのセンサーがあります。それらが興奮して電気を発して、その電気が神経を通って脳に伝わる。その時点で痛みとして認識する。これが本来の流れなんですけれども、その骨が神経に当たったところで何も起きないっていうのが本筋なんですね。
例えば、家電製品でも、電気コード自体は触れても何も起きませんよね。それと同じような考え方でいいと思います。要するに体の中というのは、神経そのものは何も反応は起きないということです。触ったぐらいではですね、触れたぐらいでは何も起きない。ある意味もう常に触れてるわけですからね。空間上で存在しているわけではありませんので、要は何も今まで起きてこなかったわけですから、これから先も何も起きないわけなんですよ。だから、こういった説明、骨が神経に当たってる、骨が神経に触ってるから痛いという説明を受けたら、もうそこでは治療を受けない方が私はいいと思います。要は間違った診断に間違った治療では、それは治らないのは当然ですよね。そうじゃなくて、ちゃんとその生理学、人間の体の仕組みにのっとったそのシステム、それに基づいた治療がちゃんとできているところ、そこで治療を受けるということが大事です。なので、この動画をご覧になられているあなたには、その生理学的なね、正しい知識っていうのは知ってほしくて、今回こういったね、動画を作らせていただきました。この考え方ね、非常に世の中多いです。でも、これは間違いですよという今回のお話でした。今日の動画はこれで以上になります。